こんにちは、キットマン北海道探索チャンネル。今回は UFO 目撃情報が多いとされている新冠町、新日高町に行った時の様子でございます。2024年2月になんだこれミステリー2時間スペシャルという番組が放送されていたんですが、その中で新冠町、新日高町では UFO がよく見ることができるというね、そういった内容が放送されていたので、実際に本当なのかどうなのかも踏まえてで見に行くことにしました。まずはビラトリ町です。正面の崖にピラミッドのような施設が見えると思うんですが、ここはハヨピラ自然公園といいまして、現在は自然公園となっているんですが、もともとは1967年に CBA という宇宙友好協会が UFO とコンタクトするために作った基地だということでございます。現在は使われていない状態となっています。ここが入り口になっているんですが、よく見てみるとハヨピラとローマ字で書いてありますよね。あとは宇宙人っぽい空を飛びそうなモニュメントの形をした金属があります。 UFO 研究団体である CBA はこの施設を業者に頼むことはせず、自ら手作業で作った後のことで、現在もその姿を遠くからですけれどもね、見ることができます。なぜここなのかと言いますと、アイヌの神であるオキクルミというね、神がいるんですが、その神はアイヌに生活の方法を教えた神として、伝えられているわけですが、そのオキクルミというのは宇宙人なんじゃないのかということで、この場所を選んで宇宙人の、研究団体が、施設を作ったということになります。ひょっとしてオキクルミの宇宙人が出るんじゃないかと思って、で空を見てみたんですけれどもね、雲がちょっと厚いということもあり、すぐ見ることはできないですよね。雲の間なんかも見たんですが、この場所では私は見ることはできませんでした。ただこの辺りで UFO を見たことがあるとかね、なんだろうあの飛行物体とかね、そういう目撃証言は結構あったりします。UFO や宇宙人を研究する CBA という施設は解散し、現在はこのハヨピラの施設はビラトリ町が管理する自然公園となっております。ここからはなんだこれミステリー2時間スペシャルで UFO の目撃証言が多かった新冠町、新日高町方面へ向かいます。このように丘が結構続いている場所が多いんですが、見晴らしがいいんですよね。なので UFO とか飛行物体が通ればすぐわかると思うんですが、意識して普段から見ていないと、仮に UFO がいたとしても気がつかなかったりしますよね。テレビ番組ではスープカレー屋さんのマスターだとか、スナックの従業員の方が UFO を見たことがあるね、そういう証言をしていましたし、その他の新日高町とかのね、普通の住民の方々のインタビューでも見たことがあるっていう、そういう発言が続々と出たので、本当なのかどうなのか、そして UFO は実際に見ることができるのかどうなのか、非常にね、気になったので、そのためだけに、来ましたからね。新日高町の静内にやってまいりました。ゲオ静内店というお店があるんですが、その周辺にはドラッグストア、靴や作業着のお店、コンビニとかね、いろんなお店がありまして、その周辺を歩いている人がね、結構いたので、実際に宇宙人あるいは UFO を見たことがあるのかどうなのか聞きました。その時の様子でございます。この辺で UFO を見たことあります？私はないです。あ、ないです。周りの人で見た人とかいないですか？何人かはいますけど、やっぱり出るんだ。この辺で UFO がよく見えるって聞いて、探しに来たんですけど、見たことあります？ないです。試合で見た人がいるとかないです？ないです。なんか前2月でテレビが出てたみたいですけど、私の友達にはいない。いかにもこの辺の人はみんな見たことあるような感じだったんで。ないです。ないです。UFO とかって見たことないですか？いや。よく見えるって聞いたんですけど。見える？全然聞いたことないですか？こういう話だったら、年代の若い人だな。若い人。でも昔から住んでる人の方が知ってそうかなと思ったんでね。聞いたことないですか？ない。ここって UFO よく出るんですか？
あ、やってましたよね。なんかみんないかにもこの辺の人は UFO 見たことあるみたいにやってましたけどね。誰も見たことない。誰も見たことない。今日 UFO 遠くからね、見に来たんですけどね。そうなんですか。ちょっとないです。本当ですか。この辺で UFO って見たことありますか。ないですよ。テレビでやってるの2カップ。ね、2カップの方ですね。なんかすごい見れるって聞いて遠くから来たんですよね、今日ね。UFO ネタで結局どうなんだろうね。分かったけど2カップの人が多かったから。ということで、新日高町を歩いている人たちに UFO を見たことがありますかと聞いて回ったところ、ほとんどの人が見たことがないと発言していました。まあ、テレビではいかにもね、その辺に UFO が飛んでるぐらいのことを言ってたんですけれども、イメージと違いました。さらに番組の中で、岬のちょうど上空に巨大な UFO を見たことがあるっていう人がいたんですが、この岬を実際に探してみて、同じ場所に行ってみて UFO が出るのかどうなのか検証してみました。ここがテレビの中で登場した岬の場所でございます。まあ番組の中に出てきた UFO を見たことがあるっていう人は、ちょうどこの岬の上で UFO を見たっていう話なんですけれども、まあしばらくいたんですけれどもね、やはりそんな簡単には出てきませんよね。さらにこの辺を歩いている人に、UFO がね、この辺によく出るって聞いたんですが、見たことありますかと聞いたところ、もう長く住んでますけれど、見たことも聞いたこともないと、そういうふうに言っていました。おそらくそのね、周りの人みんなに聞いても、見たことないっていう人多いんでしょうね。だって昔から住んでいる人が見たことも聞いたこともないって言って、てるぐらいですからね。今いかにテレビの演出とかパフォーマンスの、嘘じゃないですけどね、演出が強いかっていうね、そういう話になってきます。まあ、ここで出たら出たでね、ちょっとびっくりするんですけれどもね。さらに展望台でも UFO が見えましたとのことなので、この展望台をね、探して実際に来てみました。このように丘になっておりまして、非常に眺めのいい場所となっております。 UFO 以前に景観が良くて素晴らしい場所ですよね。で、何やら私の横に車が止まってゴソゴソしている人がいたんですよね。で、何してるんですか、 UFO でも探しに来たんですかと言ったところ、何やらこの辺にしか出ないそのガがいるらしく、そのガを捕まえに来たって言っていて、いや、この展望台には UFO かガを探すね、ちょっと変わった人しか来ねえんだなと思って、ちょっとね、面白かったです。その後、かなり長時間空を見て UFO を探したんですが、簡単に見ることはできませんでしたよね。おそらく UFO とか宇宙人っていうのも人手不足なんじゃないのかなと思いましたけどね。どうなんでしょうね。人手不足ならなかなか出ません。昼間から UFO 探索をしていたということで、ここで休憩を入れることにしました。ビアレストラン赤ひげというところにやってまいりました。静内の街中にあるこのような木造の建物の飲食店となります。入り口にはとんかつとね、書いてありまして、まあ、とんかつを食べたくなりますよね。店内はものすごく広くなっておりまして、まあ、家族連れだとか地元の方でほぼ満席でした。というか非常に混んでいました。で、このね、とんかつ、もう入ってからすぐね、とんかつを食べることを決めていたんですが、イメージとね、このソースの味なんかも全然違って、想像を超える美味しさがあったので、新日高町で UFO 探索をしに来た際は、ぜひ、このビアレストラン赤ひげに寄っていただきたいなと思っております。素敵なお店でした。で、突然なんですが、このビアレストラン赤ひげを出た瞬間、謎の飛行物体を見ることができました。それがこちらでございます。どこ？あれ光ってるし。え、どこ？光ってるでしょ、あれ。あ、本当だ。何あれ？ちょっと待って。動いてるわ。あれ動いてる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 。待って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 。止めれない。え、なんかいるわ。いるいるいる。動いてるわ、あれ。いる。ちょっと待って。ああ、行っちゃった行っちゃった行っちゃった。何？え、ちょっと待って。どこ？あれ光ってるし。え、どこ？光ってるでしょ、あれ。あ、本当だ。何あれ、ちょっと待って、動いてるわ、あれ動いてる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 、止めれない。え、なんかいるわ、いるいる、動いてるわ、あれいる、ちょっと待って、あー、行っちゃった行っちゃった行っちゃった、何、え、ちょっと待って。
ということで、最後に見たのは飛行機かもしれませんし、衛星かもしれませんし、本当に UFO なのかもしれませんし、ちょっとわかりませんが、S 字にすごい速さでスーッと行ったことは確認することができました。そんな感じで、私は新日高町で UFO を見たことがあるよとかね、ニーカップ町で見ました。そういう方はぜひコメントいただけると幸いです。ありがとうございました。